そうですか。じゃあね、写真撮影をさせていただきたいと思います。最後にね、よろしくお願いします。ちょっとサプライズがございます。先生に生徒のみんなから感謝の気持ちを込めて花束贈呈させてください。チャレンジで頑張りました。ありがとう。チャレンジしようね。アレヌイタヒチ10周年おめでとうございます。大好きです。ありがとうございます。大好き言われちゃいました。恥ずかしくなりますね。アレヌイタヒチ10周年おめでとうございます。一生ついていきます。いいのじゃあ一緒にしてください。ありがとうございます。ありがとうございます。本当にね、ちゃんとしない先生なんですよ。いつもギリギリだし迷惑ばっかりかけてるけども、今回の柄も11月なので作ったのがやめようと思って、だけど生徒さん、ちかこさん、特にちかこさんね、ちかこさんが生徒さんがやりたいって頑張りたいって言ってくれて、本当は中止にしようと思ってここまで来たんですけども、11月半ばに生徒にみんなに聞いて、やっぱチャレンジしようと思ってここまで来ることができました。そこからやるんだったらきっちりやりたいと。なんか大変だからレッスンも大変だし、特にお迷惑かけるし、なるべくレッスンなんか迷惑かけないようにと思っていたんですけども、生徒の方からもっと練習したいですっていうふうに言っていただいて、本当嬉しくて、本当にね、君たちもコンペね、すごいかっこよく踊ってくれました。普段はふざけたティーなんですけども、お互いに声かけ合って、ここ直した方がいいよとか、もっと真剣になろうよとか、もっと熱い気持ちだけどダメだよとか言ってくれて、それがタキちゃんダンスってこんな熱くなれるもんなんだっていうのを子供たちからいつも感じさせてもらいます。今日はよく喋れます。あとね、ミニキッズたち可愛いんですよ。とっても可愛くて一生懸命で、なんだろう、子供たちのエネルギーに大人もね、よし頑張ろうと思わせてもらってます。なんかいろんなダンスがある中でタキちゃんダンスすごい珍しいし、なかなか出会う機会がないんですけども、こうやってね、超可愛いんですよ。タキちゃんダンス踊る子たち、こうやってね一緒に踊れたことがすごい嬉しいです。これからも微力ながらみんながね輝けるように頑張っていきますので、よろしくお願いします。ではありがとうございました。写真タイムを始めてもらいます。真ん中入っていいのかな？入っていいのかな？じゃあみんなでタヒチって言いましょう。アレヌイタヒチっていうこと？合ってますか？いいですか？アレヌイタヒチですよ。いきますよ。せーの。
バックミュージックとかあったりしますか？じゃあみんなバイバイして皆様にお別れしましょう。今日は